北海道の中里福太郎選手です。お帰りなさい。まあ、ただいまです。ありがとうございます。なんかね、お子さんが生まれたと。そうですね、第一子と言っていいのか二子、まあいろいろあって、まあまあね、はい、第一子ね、子供は、はい、もう無事に。いやー、よかったね。ありがとうございます。本当おめでとうございます。いやいや、もうね、そう、これいい話だなと思って、これ今から頑張るんじゃないかなと。いや、もう直近のレースもちょっとやっぱり気持ちが前よりかは入って、まあ、自分の中でもちゃんとレースはできてるのかなと。ちょっと初日2着ね、バック戦取って、ね、2着ですしね、はい、そうですね、やっぱこれからやね、ま、たそうですね、もう一回ちょっとなんか自分の中でも もっと上がって、やっぱり上で活躍できる選手になりたいなと思ってますんで、もともと地元の佐世保でまたね。そうですね、よく呼んでもらえるんで本当ありがたいですね。え、はい、遠いのにね、はい、でもまあこっちの知り合いは喜んでるよね。そうですね、もうそういうふうに言ってもらえますし、やっぱりこうレースが見れるときはよくやっぱ見に来られるんで、あ、ちょっとそれは少しでも恩返しかなと思って。今回も特観席で見れるんじゃないかな。見れるんですかね。なんか4レース大丈夫ですよね。開門とかいろいろの時間が多分、はい、9時半行動レースだったら大丈夫です。最近微妙、4レース、いや多分見れないんじゃないですか。最近ちょっと自分もモーニングばっか走ってるんですけど、はいはいはい、やっぱり開門時間と重なる部分もあるんで、はいはいはい、でモーニングはアップの時間大変やろ。そうですね、でもまあそんなにあんまり、うん、はい、まあちょでもあれでも、まあここはとこ地元だしね。そうですね、ちょっとまあでも気持ち入れすぎると変な走りになっちゃうんで、あ、なるほど、ね、そこはやっぱ気楽に、はい、走ろうかなと。そうなんよ、結構子供生まれた選手はシカゴいからね、ハッスルプレーでね、はい、なんでもうちょっと、うん、横も抑えてちょっと、はい、安全に安全に、はい、はい、無事レースをちゃんと走りたいと思ってます。そうね、明日4レース、またこっち九州地元もいるし、なんかちょっと厄介なレースね。そうですね、まあ、地元の米島さんもいらっしゃるんですけど、まあ、そこはもう地元対戦っていうよりもちょっとやっぱ胸を借りるつもりで、もう自分の今のレースをちゃんとしようかなとは思います。わかりました。じゃあ、ファンに一言お願いします。はい、いつも熱い応援ありがとうございます。地元で走れることに感謝して、もう いつも以上にやっぱ成績残せるように頑張ります。応援よろしくお願いします。宮城の三浦翔太選手です。松坂一党から調子はどうですか。そうですね、まあ、ちょっと決勝には乗れてないんですけど、まあ、ちょっと練習をしていい感じだと思います。まあ、でもここね、直近2場所もほとんどバック戦取ってますね。そうですね、ちょっと積極的に前々に動くレースを心がけてます。で、自分の中で三浦選手は硬いな、まあ一本釣り候補やなと思ったら、オッズとか見ます？ちょっと時間あるときは見たりするんですけど、はい、ちょっとモーニングなのでちょっと時間は、はいはい、いや、発送前とか発送前は見ますね。あ、見る、はい、明日見ないでくださいね。あ、分かりました。まあ、後ろにまだねちょっとこうインタビューしてわからないんですけど、まあ西村選手かなと思うんですけど、なんか西村選手は連携あると。そうですね、直近ですと別府で配着で、はい、連携した思い出があります。ああ、じゃあ西村選手ちょっと後ろ見ながらかけてくださいね。一本釣りかもしれませんから。そうですね、ちょっと余裕はあるか分からないんですけどラインで決まるようにしっかりと仕掛けたいですね。はい、まあ、ここのね、バンク400の中で日本一短いんですよ。そんなバンクどうです？前走った時もなんかいいイメージはあるんですけど。ああ、ならいいですね。さっき記者さんも直線が短いとおっしゃってたので、はいはい、ちょっと今日は雨で乗れないんですけど明日確認したいと思います。で、その時と条件がホームスタンド建て替えで、ホームスタンドがなくなって風をね、その時練習でちょっと明日見てほしいですよね。風向きがちょっと変わるかもしれないんです。あ、そうなんですか。そこら辺も自分まだね聞いてないんですよ、地元の選手に。なんかバックが多いのイメージはあったんですけ ですけど、ホームスタンドで変わるかもしれないしですね。もうそれは明日の練習、朝練習で。そうですね、はい、しっかりと確認します。はい、でも体調的にはもういいですね。そうですね、ちょっと昨日全泊だったんですけど、はい、武雄温泉の近くにある羅漢の湯でちょっと同県の菅野君と仕上げてきたので、あ、はい、じゃあ気持ちは整ってます。もう筋肉プルンプルンですね。そうですね、はい、あそこの豆腐食べました？湯豆腐か。あ、ちょっと食べてない、存じ上げなかったです。あ、ちょっと有名なんですけどね、はい、ちょっとまた帰り寄ってみたいと思います。わかりました。じゃあファンに一言お願いします。佐世保競輪場結構好きなバンクの一つで、と米軍のように力強く頑張りたいと思います。応援よろしくお願いします。
東京の岡田亮太選手です。川崎はねこう、よかったんですけど、小倉は体調どうだったんですか、はい、小倉まあ、ちょっと疲れとかもあって、まあ、胃腸炎の方になってしまったので、はいはい、まあ、ちょっと寝込んでしまったんですけれども、まあ、ちょっとレースで感覚つかもうと思って川崎、まあ、行ってみたんですけど、はいはい、まあ、そこまでは良くなかったのって感じですね。初日がね、はい、本当はもうね、初日は硬いのに、はいはいはい、でね、さっき記者さんとも、ね、聞いてたんですけど、はい、体重の方どうなんですか。ちょ体重も落ちてしまって、はい、今は今ちょっと2キロか3キロぐらい落ちちゃった感じですかね。あ、はいはいはい、どうなんですか、感覚としてまた違うんですか。やっぱ自転車セッティングとか変わるんですか。はい、やっぱちょっと変えたような。ちょっとそうですね。それは企業秘密。はい、企業秘密でチャレンジ以来らしいんですけど、佐世保のイメージどうでした。はい、走りやすかったイメージです。はいはいはい、はい、まあ関係ないですよ、食堂は美味しいですよね。食堂美味しいです、はい、ありがとうございます。いやもうそこで体重戻してもらって、はい、頑張ります、はい、まあでも体重も戻ったらもう大丈夫ですね。だと思いたいです、はい、分かりました。じゃあ、ファンに一言お願いします。はい、3日間、自力で頑張りたいと思います。応援よろしくお願いします。宮城の菅野光輝選手です。ね、準優とか全部バック取ってもう4連勝ですね。そうですね、はい、いや、 やっぱり、ね、この好調さはまあ、来季の S 級に向けてちょっと積極性を、ね、やっぱそうですよね、はい、これバック性多いですもん。そうです、もっと増やしていきたいですね、はいはい、で他協でも、ね、こう決めてますけど、はい、ここの噂聞いてます、佐世保バンクの。あ、そうですね、日本一400で直線短く、はい、で武雄が日本一長いんですよ。はい、でも気持ちちょっと早く出れば大丈夫じゃないですか、佐世保だったら。まあ走ったことないん で今日も雨だから走れないんで何、まあ、とも言い難いんですけど、はいはい、まあ、やることは変わらず頑張ります。で明日は天気いいんですよね。ですね、それ明日はさ、はい、その練習の方で、はい、確かに乗って、はい、いやまあ加納選手の足だって大丈夫と思いますけどね、はいはい、3週間ぐらい空いてた時期あるんですけど、はい、その間、まあ、しっかり練習できたと思います。なんかさっきインタビュー聞いてたんですけど、はい、なんかたるんだ腹をって全然たるんでませんけど。いやちょっとバキバキにしたいんで。あ、バキバキあ、やっぱね来季のために、はい、はい、いやそうですねいやまあ来季ねやっぱ楽しみですから、ここも決めてね、はい、頑張ります。西九州を制覇して、はいはい、じゃあファンに一言お願いします。はい、精一杯頑張るので応援よろしくお願いします。神奈川の金田龍馬選手です。いやこれね、本人の了解で聞いてるんですけど、なんか前回欠場ウイルス大変だったらしいねそうですね、でも本当一時的なものだったんで、なんかウイルス性胸膜炎っていうなんか診断を受けて、はいはい、まあ、でも全然本当その後何ともなかったんで、病院行ったらもうすぐ治っちゃった。よかったね。でもお父さんの影からそれ ネットを調べてだんだんマイナスになったってね、最初。いやそうですね、うちの父がその心筋梗塞で一回死にかけてるんで、はい、もう症状がもう全部当てはまっちゃってな、夜寝る前とかもう、ああこうやって死んでいくんだみたいな。でネットも大体悪い方しか書いてないけどね。そうですね、だやっぱネットのこと信憑やっぱダメですね。全て悪い方、自分もよく調べるけど全部なんか助からない感じでネット書いてるもんね。そうですね、なんかそういう感じ全部もうマイナス思考な感じなんでまあだ今回なんかそうやって見て、はいはい、あネットのこと全部信じちゃダメだなと思いましたね、はいはいはい、いやでもね良かったですね、もう無事ね治ってね。そうですね、はいなんか聞いてるんですけど、サドルを新型したら5点ぐらい点数上がったんでしょ。あ、サドルでもう変わっちゃいました、はい、でもう練習も全部3台とも全部サドルそれにしてそうです、はい、いやすごいですね。でそのぐらいもう良かったんで、はいはい、で昨日も練習仲間ですか、優勝した向こう町の。あ、はい、斉藤優子さん、はい、はいはい、やっぱ嬉しいですね見たらね。いや嬉しいですね、初優勝ですよね。初優勝ですね。いや、やっぱ見たらやる気出ますよね。やる気出ますね、はい、バトンつなげてきます。あ、そうですよね、はいはい、やっぱああいう例もう仲間が一番頑張るのがね励みになりますもんね。そうですね、うん、で一番身近で見てる選手の一人でもあるんで、はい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 、そうですね。で、このバンクですけど走ったことは。
はい、あの一度レインボーの時に。あ、レインボーの時に、はい、2年前のレースです。あー、じゃあ結構経ってますね、2年前で。まあでもそうですね、直線の短いのは覚えてます？まあまあ、いや全く覚えてないです。あ、覚えてないですか。今日雨ですから、明日ゆっくりそこら辺を見て。そうですね、明日乗ってまたちょっと修正していきたいなってところです。はいはい。まあ、金田選手ライモナも、もう自力にも、もう自力ですよね。はい、自力です。はい、もう後ろにつくことないですよね。はい、はい、もうそこら辺はっきりしてますからね。はい、はい、じゃあファンに一言お願いします。はい、今回3日間すべていいレースして、優勝をつなげていきます。あの、いけるよう頑張りますので、皆様応援よろしくお願いします。香川の渋谷海選手です。高松から調子どうですか？そうですね、まあ、高松の時自体も調子はそんなに良くなかったので、まあ、でも、まあ、ちょっとケアメインで、まあ、練習はしてきたんで多分大丈夫だと思います。いや、聞きづらいんですけど、前橋の落車からなんかフレームとかどうでした？はい、あ、もうフレームも全然無事 で、 あ、はい、怪我もほとんどなかったので、はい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 、よかったです。あ、大丈夫です。まあ、怪我も痛いんですけど、フレームやったら痛いですもんね。そうですね、ちょうど前橋が新車出したばっかりだったんで、ちょっともう怪我より先にフレームの心配がありました。今ほらフレーム何十万もするから、今高くなってますね。昔ね安かったんですけどね。そうですね。で、どうです、義理のお兄ちゃん中里と走るのはどう思います？うん、まあ特に特に特にないですね。もうただ同期なんで、はい。でもなんか甥っ子が生まれた感じでなるよね。甥っ子になったね。どう何つった？まあ甥っ子。あ、そうなんですか。生まれた。あ、そうなんですか。知らん。全然聞いてないです。は？ほとんど連絡取らないんで。あ、そうなんだ。はい、いや、生まれたんですか。あ、そうなんですか。はあ、今初めて知りました。知らんやった。じゃあまああのー、ね。ちょっと500円ぐらいお祝いやらんばね。はい、あ、タイヤでいいかもしれない。そうですね、タイヤが高いから、はい、おめでとうタイヤ渡すように、はい、明日一着でじゃあ、はい、頑張ります。どうです、あの佐世保のバンクのイメージは？そうですね、佐世保自体は自分はもう悪い印象はないんで、むしろ好きなバンクです。あ、そうなんですか。はい、結構ね、まん丸な、ね、特殊なバンクなんですけど、はい、結構、まあ、走りやすいイメージはありますね。はい、まあ、立てがれますからね、渋谷選手ね。はい、で、明日のメンバーは、どうなってるんですか？四国の並びは。四国はそうですね、自分はもう吉川さんと2人で、はいはい、並びます。はいはい、あと、まあ、地元勢がいたり、ちょっとこう、はい、またこう並びが、ね、そうですね、東の方がまあどう並ぶかにはね、またね、はい、まあ、でも自分はしっかり自力で頑張ります。はいはい、分かりました。はい、じゃあ、ファンに一言お願いします。優勝目指して頑張ります。応援よろしくお願いします。